本日の動画は死んなくなっちゃったしな。9月毎日走るかとか言っときながら。ところで 9.55 ってなんて言います。まあ順当に言ったら9時50分じゃない。9時50分か9対50か分からんけど、10時という時間を使って表すと、10時前、10時10分前とかになってくるんやないの。某番組で大分の人は10時前10分という表現をされると聞いたんですが、使いますか？一切使わないです一切使わないです。まあその、まあ、俺をね、いやこれね、マジで俺ずっと考えてたんだけど、俺をね、多分大分の人っていうのはね、多分間違ってると思う。あの、実家が大分にあるから大分出身って俺は言ってるだけであって、本当は俺出生自体は名古屋なのよ。出生はね、出生名古屋で、でその後千葉に引っ越して、山口に引っ越して、で岡山に引っ越して、で岡山に引っ越したタイミングでお袋が妹を妊娠したタイミングになったのよ。でその岡山に行った時に親父が仙台に転勤が決まって、でもお袋は身ごもってる。でその時もう亡くなってしまったんだけど、母方の祖母が岡山に来てくれて、なんかお袋の身の回りの世話とかしてくれてたのよ。お袋と俺と、まあ当時お腹の中にいた、もしくはもう生まれていたかどっちか分かんないけど、妹の3人で、俺が小学校、あ、何年生だっけ、4年生か3年生ぐらいの時に大分に引っ越したのよ。そっから高校卒業するまでずっと大分にはいたんだけど、まあ、お袋は一応大分の人ではあったんだけど、そのあるよ、母方の実家がね大分にあるから、まあ、一応大分の人で、で親父のその実家は一応岐阜県にあるんだけど、でも俺あんまりさ、まあ若干の言葉のイントネーションとか、まあちょっとした方言とかは割と映るタイプの人なんだけど、そのまあ西日本にいたからさ、ちょっと関西弁じゃないけどさ、ちょっとそっち系の言葉とかで使ったりするやんか。だそれは西日本に結構長いこと住んでたからっていうのはあるんだけど、その基本的に俺大分のなんかガチガチの大分人みたいな、大分の方言がめちゃめちゃきつい人みたいな人があんまいなかったから、親戚とかに。だからね、そこまでね、俺大分の人って言っていいのかどうか自分でもよく分かってないんだよね、実は。なんとかしとるしちょるからさとか、なんとかしてるからはなんとかしちょるからとか、しちょんけんとかさ、まあこれは九州の人あるかな。だからその乃木坂で言うとさ、吉田屋のクリスティさんとか与田さんとかがよくそのなんとかやけんとかさ、そのたまに、まあそのちょっと気が抜ける瞬間とか、そういう風に話す瞬間あるやんか。でそれはある、俺にも。がっつりとした方言は出ないから、そういう言葉の語尾につけるような。だから博多の人とかは結構なんとかしとっととかさ、出る。それこそ赤髪クラフトでいうワトさんとかはさ、結構博多弁、まあ博多人っていうか福岡人な感じはするよね。結構その系の方言は多いからさ、なんとかしとるととかさ。でも俺はそうなんだろう、喋り方とかその話し方的なやつをさ、そのお手本にした人が俺フットボールアワーの後藤さんなのよ。俺一時期てかね、俺これ完全な原因が、おー鉛筆さんじゃん、完璧な原因がさ、俺あれなんだよね、 NNB48 の番組があって、それ見てフットボールアワーの後藤さん見て、でその後HKT48 のお出かけっていう番組があって、というかその番組をずーっと見てたのよ俺。
HKT48 のお出かけもそうだし、あの芸人もそうなんだけど、結構長いこと見てて、俺 DVD のボックスとか持ってんのよ。そうで、そっから後藤さんのトークスキルとかそういうのを学んで行ってんのよ。だから喋り始めたら結構そのトークというか、そういったものはまあそのフットボールアワーさん、フットボールアワーの後藤さんをイメージはしてる。だから多分イントネーションとか使ってる言葉とかそういったものも結構俺後藤さんに寄ってってるのかもしんない。なんかあの関西の人と話したりとかそういうのがあったら結構方言引っ張られるみたいな感じもあるやんか。多分そういったもんじゃないかなって俺は思ってんだけど。鉛筆さん今配信で顔を動くだって喜んでた。なんかちょうどいいタイミングで来たな。しかし久しぶりだな、この赤サバマイクロに人がいるなんて。もう明治さんもやらないって言ったからね。まあ赤サバ集会も2ヶ月ぐらい経つのかな。最後になったの多分8月だもんね。俺が土日クソ忙しい時期にあったから多分8月だと思うけど。いやこれでけえ、自分で作っといてなんだけどでけえな。え、でもなこれ実はでかさで言うと武道館よりかでかくないんですよ。これでかさだけで言うと武道館の方が何倍もでかい。マジで武道館はやばかったな。多分武道館超えは絶対にないと思うんだけど、